こちらも山口戦から1人変更がありました。キーパーは志村、最終ライン岡庭、新座と袴田、茂木。今日ボランチは出場停止明けの栗本と小島のコンビです。サイドハーフ右に柴山、左に矢島、ツートップは校長富山と中野のコンビです。袴田から一発で狙ってくる、こぼれ球小島が縦に入れて中野、周囲を見ながら右に振って岡庭、自分も入り込んでいく、クロスが来た、中野が合わせる。スペースで荒井、サイドバックの2人がこの位置でプレーしてますからね、はい、西谷から児玉に一度当てる、外に開いた荒井のクロス、こぼれた浜下のシュート、一度下げる、引っ張り出したのは小島、茂木が裏抜けていく、その茂木のクロス、富山、袴田、新里も上がってきています。今ゴールから一番離れた位置、後ろから抜けてきてシュート打ってきた、このまま決まりました。少しブラインドの中、最後スアレスの手をかすめてゴールネットを揺らしました。左足振っていったのは小島正人でした。いや素晴らしいですね。最後富山のワンタッチあったでしょうか、どうでしょう、もう一度見てみます。完全にデザインされたところですね、並んだところから、まあ、最後ワンタッチはあったと思うんですけどね。これはサインプレー、うん、完全にフリーにしましたね。大外からうまく入ってきました。いや素晴らしいですね。いや、ここつながらない徳島、縦に入って一度富山に当てます。栗本右に振って岡庭のクロス、中野どう取るかというところですよね。右サイドで受けるのは浜下、中切り込んでいった、2人かわして、さあゴール前に藤尾が入ってくる、その藤尾へありましたからね。そうですね。さあこの後試合を安定させたいのは徳島、もう一度ゲームを動かしたいのは大宮。スペースがあります。矢島の外、茂木が越えていく、クロスが来た、川田、浜下、このウイングの3人のポジション争いでチームを高めてきました。裏に抜けてくるエウシーリョ、足元収まった、中には藤尾、逆サイド西谷、クロスが来て西谷のいるところ、藤尾、藤尾が体に当てて、そのまま袴田、新里も上がってきている、グッと曲げて袴田を狙う、みゆきが中に入れてくる、小島が受ける、川田が抜けてきた、キープして武田のクロス、逆サイドシュート、袴田、もうその中でやはりこれまで積み上げてきたものがここまで出せる強さというのをね